山んばを上演していただきます。皆様大きな拍手でお迎えください。 6番神楽団の皆様よろしくお願いいたします。 海道丸と申す者なり。
九代こと五十と六代平和天皇三世が孫真珠夫将軍源光仲が嫡男大源氏の棟梁にして摂津の神源の来光と申すのに出候またこれなるものは我が老頭にして刀目の面と申すのに出候さてもこの度東北は越中越後あたりにおいて山賊はびこり領民を悩ますとのことに出候これを早々に沈めよとの勅命を被り今越後の国は上尾山にと駒を進め候が遠く険しく早日も西に傾きたなればこのあたりに一夜の宿を求めんぞと思うなり、匿名を葬り王国へと向かう道すなら
Thank you.
Thank you.
最高様の家臣坂田の金時として物の不の道へと進めし。
34分18秒、34分18秒でした。横谷神楽団によります新米ヤマンバでした。皆様、今一度盛大な拍手をお願いいたします。